コンデンサやマイラーコンデンサにはこのようなものがあります。どれも向きは関係ありません。セラミックコンデンサにはこのようなものがあります。これも向きはありません。電解コンデンサはプラスマイナスの向きがあるものとないものがあります。足が長い方がプラス、ラインが入っている方がマイナスです。間違えると爆発することもあります。無極性の電解コンデンサはバイポーラとかノンポーラと呼ぶこともあります。これは向きがありません。タンタルコンデンサは電解に比べ高温質です。電解コンデンサとは逆にラインが入っている方がプラスです。故障するとショートするので、ショートしても OK なところにだけ使いましょう。抵抗にはいろいろなものがありますが、エフェクターで使うのは炭素皮膜とか金属皮膜抵抗というものになります。茶色のものが炭素皮膜、水色のものと赤いものが金属皮膜になりますが、メーカーによって色分けが違っている場合があります。ダイオードにはいろいろな種類があります。電源の整流に使われる整流ダイオードやクリッピングに使われる小信号ダイオードなどがあります。ラインのない側からラインのある側に向けてだけ電流が流れます。 LED は電流の流れる向きが決まっています。足の長い方がプラス側、短い方がマイナス側となります。オフアンプには1回路入りのものと2回路入りのものがあります。丸い印のある方から半時計回りに1番から8番まで番号が付けられています。